こんにちは、サイクルガジェット TV のあやです。今回はですね、てってれー、自立型の2台用バイクスタンド IWA タワーをゲットしました。ということで今回はこちらの組み立て動画になります。ロードも1台増えたっていうことで、今こんな感じに壁に立てかけてる状態なんですよ。グストは縦型用のスタンド使ってたんですけど、また組み立てていきます。届くときはこんな感じで組み立て前の状態で届くんですけど、梱包サイズとしては A4 のノートの何個分だろう、4個分ぐらいかなの長さになってます。組み立て用の部品たちがこの子たちですね。もう私はすでに発狂しそうです。こんなにあるの、私組み立てられるかな。で、今回このスタンドどこに置くかっていうと、ここのね、ところに置けるかなっていうので、ギリギリ置けるんじゃないかなと。天井が多分ギリギリ。あの、エアコンのところがね、多分ここがね、すごいギリギリな気がするんですが、まあ、ここのところにね、ちょっと縦用のもスポッと入れられるんじゃないかなっていう、ちょっと期待も込めつつ、もしギリギリできなかったらどうしようという不安もありつつ、組み立てていこうと思います。でね、完成イメージはこんな感じになるみたいです。楽しみ。楽しみ。早く、もう完成されたものだけを早く見たい。出た。M6。M6 で当たってるのかな ?M6 ネジ。見てください。このネジの量。大量すぎる。あの、重量がね、11キロ、あの、スタンド自体の重量が11キロぐらいで、まあ、まあまあ、その、スタンド単体って言うと結構重たいに入るのかな。まあなんですけど、あの、賃貸とかでもできるように、あの移動がねできるので、掃除するとか、あと自立型のスタンドなので壁に穴開けないとか、天井の突っ張り棒がいらないとか、賃貸でも使えるよっていうことなので、いやこれはすごいね、ありがたいですね。はい、まずは名前がよくわからないので、まずこんな形に仕上げていけばいいってことですね。ちょっと見よう見まねでやってみます。この土台となるこの棒2つあるんですが、短い方が50で、長い方が82センチあります。はい、とまあこんな感じに土台を組み立てて、で次にこのネジたちでやっていくんですが、ボタンボルト M630、 ちょっと待って、どれ、これさ、ネジの名前さ、ネジに書いてないのがね、ちょっとあれなんですよね。待って、本当にこれ書いてないの、なんだろう、 UFO みたいにさ、なんかツバがない、全部で4つみたいですね。オッケー。アレンキーとかがなくても、一応なんか用意はされてるみたいです。この下に、この下にある、ここに刺すのか。あ、え、そういうことだよね。あ、そうだね、ここか。よいしょ。よいしょ。こういうことだよね、多分。この子たちを取り付けていきますと。オッケー。はい、こんな感じで M6 ナットと、なんとかネジをはめました。まず第2ステップが終わりました。で、縦置きスタンドを一旦どけて、このスペースに入るかな。第3工程、ついに縦型スタンドっぽい原型が見えてきます。はい、ここをナットで止める感じです。よし。第4工程は、この多分、フレームのね、トップチューブを多分下げるところを、この穴が開いてるところに、この穴をこう差し込む感じです。この部品を、こう取り付けるということか。できた。うん、これを2個やる感じですね。はい、こんな感じで2つ作り終えました。次、第5工程ですね。こういうことだね。すごい、こう動くんだ。で、多分これ上からこうぶっ刺す感じだと思うんですが、これをこの間にかませるらしい。あ、待って、電気なかった。こことだね。ここのネジをこう止める感じですね。はい、ちょっとね、この角っちょに置いてみました。はい。当たりますね。当たりますが、まあ、許容範囲。はい、で、最後ではないですが、後輪を止めるストッパーっていうんですかね、があるので、これと、この柱をこう、こうガッチャンコする感じで止めていきます。で、このネジとかで止めていきます。はい、こんな感じで、てれーん。
できました。はい、ここも止めました。で、ここも止めました。こういう構造になっております。なるほど。ちょっとね、まだ上のはね、サイズとかが決まってないので、まだネジを止めてないんですけど、下は止めたので、下はグストかなと。はい、やっぱ上はディスクの方がローターがちょっと当たらない可能性も考えて、下はグストちゃんにしようと思います。ちょっとここに こっちですね。こっちグスト、こっちエヴァリオ。エヴァリオもちょっと高いですけどね。こういうもんなんですかね。なんか斜めになるもんなのかな。かっこよくない？早くエヴァリオも乗せたい。ここのナットはだいぶかなりきつく締めないとすぐ下がってきちゃうので、割と力づくで、あれ待って、なんかすごいさ、これもここをきつく締めないといけないのかな。次はエヴァちゃんを乗せていきます。さあ皆さん、こんな感じになりました。かっこいいんだけど、なんかさ、大丈夫？いや、大丈夫なはずなんだけど、なんかね、宙に浮いてるから、ちょっと怖いかも。だって、前の縦型スタンドって絶対に下に地面についてたから、倒れる心配とか、コバとかさ、地震とかあったらどうなんだろう？大丈夫なのかな？まあ大丈夫なんだろうけど、なんかでもちょっとなんか慣れてないので、ちょっと新鮮かつ不安がある。でもかっこいい。なんかさ、あそこってなんかこう、斜めるものなんですか、これ。グストとエヴァディオ、ちょっとだけ斜めってるじゃないですか。でもこれなんか、これでいいみたいです。説明書にも、バイクによって安定する位置は異なりますので、安定する位置で固定してくださいってあるので、これでなんか問題なさそうですね。待って、見てください。何これ、かっこいい。かっこいい。なんかさ、その展示会の会場行ってるみたい。自分の部屋がなんか展示会場になってる感じで。めちゃめちゃかっこいいんだけど。こんな感じになりました。めちゃめちゃかっこよくないですか？エアコンにね、ちょっと触れてはいるんですが、まあ触れてはいないけど、まあエアコンをちょっと超えてる、手前で超えてるので、ぴったりハマりはしませんでしたが、まあいいでしょう。かっこいいから許す。ポジティブイズザベスト。詳しいね、商品の詳細とかは概要欄と、あと、ホームページもね、載せておくので、私はね、もう丸八高貴さんのスタンド以外はもう使えなくなってきてるので、特に1台しか持ってない方だったら、私は縦型スタンドがめちゃくちゃおすすめです。あれはね、もう本当に芸術作品を見てる感じな愛車がね、そういう風になるので、ぜひ試してみてください。ということで、結果私撮影時間も含めてですけど、3時間かかりました。お疲れ様でした。まあけどね、今回はね、大きな、致命的なミスは犯してないはずなので。ああ、もうね、かっこいいですよ。もうこれでね、当分はね、自分の愛車をめでたいと思います。